はい、皆さんこんばんは。急なんですが、ここからは先ほど惜しくも負けてしまった、はい、じゃあ皆さんこんばんは。急ですが、ここから先ほど惜しくも敗退されました、松田プロとちょっと解説付きでちょっと女子の準決勝ですかね、はい、ちょっとやってみていこうかなと思います。ちょっとよろしくお願いします。お願いします。疲れてません。大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですかね？全然大丈夫です。じゃあちょっと、でも声聞こえて入ってないって書いてますよ。もう聞こえてる？聞こえてますか？大丈夫かな？あ、大丈夫みたいですね。はい、よかったです。はい、ちょっともうね、ちょっとバタバタしてて始まっちゃってるんですが。はい。そう、もう早いですね、やっぱ。早いです。501ですからね。そうですね、501なので、ちょっとあっという間に。大城選手対清水清選手。はい。二人とも実力者ですよね。そうですね。うわ、ハットですか？ハットですね。はここはトン以上ですね。トン以上でプレッシャーをかけたいところ。さあ、まだブル2本で、もうこうなったら気にしないのが一番です、はい、次のレグを考えましょう、はい、先行推しの選手なんで、まあそうですね、はい、ここなんで、まあはい、順当にいけば、はい、あ、フルレグ残念でした。はい、残念でしたね。ちょうどね、配信台でしたしね、先ほどね。配信台から帰ってまいりました。今度はこちらの方に見てます。はい、はい。おー、強っ。ナイスです。強川ですね。強川ですね、はい、相変わらず。今日も絶好調なんですかね、大城プロは。なんか調子悪い時はあんま見ないですよね。まあ、最近ちょっとね、もう開幕からなんか見ないのでね、はい、なんかその時は来ることがあるのかなみたいな。いやー、でも前になんかその投稿で見た時も、はい、その3本外した後に、うん、あーっていうのをやって、そのダーツを楽しんでる感じがの動画があったんですよね、はいはい、これだから大城選手は強いんじゃないかと。あ、なるほど、はい、やっぱ せっかくだからじゃないですけど、まあ、ダーツは楽しみながらやれてる方がそうです、ね、まあ、強いんじゃないかと、はい、楽しくないとやっぱりこう体が嫌になってくるんですよ。うん、でもなんかこう楽しいなと思って投げてる時がやっぱり一番乗るんで。あ、なるほど、はい、まあ、確かに気持ちがこう上がってた方が。だから今日松田プロもなんかすごく、はい、僕ですか、途中楽しそうだなって勝手に感じてたんですけど私は。いやー、もう僕楽しくないことなんかもっとも楽しいです。あ、いつもですか、はい、ダーツって楽しいな。なんかちょっと無そくさく聞こえる。聞こえますか？あ、聞こえますね。うん、わ、もう清水選手5マークナイスですね。ナイスです。ただ、まあね、こちらもこれもどう素晴らしいですからね。じゃあ、ここは5マーク、はい、ここはまあ最低限、うんうんうん、思うんですけど、レベルは上がってますよね。本当ですよね、はい、なんかパーフェクトもさっき思ったんですけど、うん、若い子たちの上達がすごいです。本当、うん、なんか新しい選手がなんか最近本当いっぱい出てきて。そうなんですよ。なんだろう、申し訳ないけど、この方は誰なんだろうみたいな。はい、でもいいことですね、うん、なんかどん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 みんなこうなんかこうね、有名どころ頑張れって思う方もいると思うんですけど、うん、もうその分やっぱりこう新しく入ってきた子たちの上達がもう目まぐるしいです、はい、一応コメントで、どうやってモチベーションを維持しているんですか、はい、モチベーションですか。モチベーションモチベーション下がったことがないんでわからないです。常に高いんで。だそうです。モチベーション低いですか。そうなんですかね。いや、低いんで松田つ来てくださいしたらとか、ね、ぜひぜひ、ね、松田つの宣伝はいいのかどっちか分かんないですけど。いやいや、ぜひぜひ宣伝も入れながら、まあ、はい、パーフェクト見に行きましょうよ。イケボとか言ってくれても、これもなんかアンチを拾おうと思ったんですけど、あんまり階級ね、バレーボールですね、はい、まあ、楽しいって思える時がその競技にハマる時だって言ってたって。いや、もう本当そうです。
何でもスポーツとかそういうものはそうなんですかね、うんはい、楽しいって思うようにしてます、うん、いやすいません失言ですね楽しいです常に楽しいです、はい、さあ試合に帰りましょう、はい、74あこれは大城選手チャンスですね、これねカットから行ってもいい、おこれはどうする戻るんですか行く、うん、すごい強気ですね今見ましたあかりちゃんちょっとニヤッと笑ってたっすよ笑ってました確かに一本外したらどうなっちゃうんだろうとスリルを楽しんでると思うんですよあなるほどいやさすがですねさせない力強かったですねなんかいやでもやっぱり清水選手も実力者ですからねうわこれどうするんだろううん、カットに行きたかったが、まあはい、7本、これ9マークじゃないと帰らないんで、同点、あ、同点か、72点なんで、お本当に人が少ない、テンション上がら下がらない人なんかいるんだ、はい、ありがとうございます。上手くなる人隠れてる。お客さん少ないですか。そうですかね。お客さんいや見えてるところが少ないだけで周りにいっぱいいるんですよ。たまたまねうん、ブースがあってねブースの方でまだ遊んでらっしゃるというか、はい、方もいらっしゃると思うんで。みんな千葉で見てるよパーフェクトですね。ありがとうございます。はい、今日の試合でもこんな感じってなんですかね。なんでしょうね。はい。すごい試合いい試合じゃないですかもうこれ。あお客さんが少ないからってことですかね。お客さんですか。いや本当見えてないところにたくさんいるんですよ。2000人ぐらいいます。それはちょっと盛りすぎて、はい、すみません、嘘つきました、はい、そんなんいないですここはシビアですね、そうですね、まあでも17にここはもうとりあえずプッシュ51入って215クローズでもいいですけどね、あえて入れば、まあ、ここはもう1本プッシュでしょうね、清水選手、調子良さそうですもんね。そうですね、はい、それがあの清水清選手と僕一緒にオランダ行ったことあるんですよ、試合で、あなるほど、あデンマーク、デンマークめちゃくちゃ面白いですよ、はい、あのあんまり言ったら怒られるかもしれないって言わないんですけど、とりあえず大雑把に言うと気さくな人、うん、もうなんかネタを振りまいて歩いてるよねそうなんですね、はい、62点これはこれまた9マーク強要するやつですね、ベッドベッドで、ただ点差が広がっていくのでここもう一歩も入ったらクローズしたいですけどね、この感じだったらプッシュですね、はい、プッシュでした、あと2点差なんで16と20だとトリプルで12点違うんで、なかなかこう16とか15くらいに来て20相手が持ってるとやっぱ早く消したいんです、結構厳しいなってやっぱ思うものですか、消したいんですけど点数が漏れないんで消せないんですよ、はい、そうですよね、はい、かもう大体みんな60は入れてくるんで、そうですよね、皆さんプロですからね、はい、練習してましたね一番、お松田篤東急でやってください、うん、あもうぜひもうね、できるならもうパシフィコ横浜で4月20日にやってもらいたいんですけどでかっ、めちゃくちゃ規模でかいじゃないですか、いやめちゃくちゃ来てくれないと困るんですよ、その代わり来てください、本当ですよね、その規模でやったらもう大変なことになるかもしれない、はい、もう僕は死んでしまうと思うんですよ、ここでとりあえず2点リードでもやっぱり20と16なんで、これは清水選手のミス待ち、うん、そうですね、はい、さあ60合ってますね、さっきからバンバン入ってるのでなかなかやっぱカットに行きづらいですよね、逆にカットに来られた、カットに行くんですよ、あ行かないですね、戻りました、はい、清水選手はこう狙い方がこう、こういう感じでちょっと変わってるんで、なんかどこ狙ってるかちょっと分かんないですね、確かに分かりづらいかもしれないです見てて、でも入る、デンマークはバイキングの国でもありますね、何の国、バイキング、バイキング海賊ですか、ああバイキング、
なるほど。斧とかだから結構有名な斧が、斧の話をするとキャンプの話になるので、またまたまた、またキャンプの話、そうですね。これはカット。ただこれその後のプッシュが60じゃなかった場合、じゃなかった46点なんですけど、これはさすがに15トリプル15トリプル入ったら消したいですね。いや消さないのかな、打ってない。あ、これはまだプッシュですかね。これももう消したいですけどね。15と20だと1本違うんで、15点違うんですよ。厳しいですね。全国で待ってたつもり、なんかみんなこうあんまり褒めるほど書いたら拾わないですよ。あのアンチ書いてくれたら拾いますけど、すぐそんなこと言うなよっつって。16点。これはこのまま消したいか。これ16点差なんでブル1本なんですよね。一応ワンチャンは残るんですが、大城選手ならありそうなインナーブル、インナーブルクローですね。それだったらやばいですね。いやなんかね、でもそれでもこのままブルに消しに行った、だが入らず、見てくださいこの笑顔を、笑顔を見てください。ね、はい、やっちゃったみたいな、なんか可愛い。ダーツの根本は楽しむことなんです。なるほど、はい。これはただこれなんですよ、ブルが入らなかった時にプッシュに回るんですけど、回らない、回らない。これはこれはちょっとどうなんですか。インナーブル、アウターブルでクローズトライに行けるんで、まあじゃあもうワンチャンス残したまま、ワンチャンス残ってますね。さっきよりちょっと簡単になってる。ああ、そうですね、はい。たまに映るももちゃん、かわいい。ももかちゃんですか。多分そうじゃないですか。かわいいですよね。確かに、はい、おそらく、はい。でここで点数を逆転し、9点差なんですけど、どっちにしてもミスができなくなるんですよ、はい。うんうん、60に入ればまだゆとりができますが、入らないと、これは勇気あるプッシュが欲しい。60、60とか入れたいですね。これはもうブル行かないで、もう一本もプッシュで僕なら行きます。60、そうですね、はい。ただこれでも71点なんで、インナーブル、アウターブルでトライいけるんですよ。ただ1本目のブルだと、これですか、脱ぎますか、はい。それでもこのブルと60のこう盛り合い見てると、やっぱり20持ってる方がやっぱり有利なんですよ。有利なんですけど、相手があんまりブルに入れてくるとプレッシャーかかってくるんですよね。でなんかやっぱ自分のあれが崩れちゃうってこともやっぱあるってことですね。そうです。60に入らず5トリとか1トリプルとかに入るとちょっと冷や汗がきます。確かに、そのプレッシャーを跳ねのけ、まあ、はい、もう1本いった。いやこれだと今度インナーブル、インナーブル76点差になるんで、インナーブル2本必要になるんですよね。だから今のはもしかしたらブルでも良かったかな。これで26点差、これでちょっとブル2本、あれですね、清水プロが、そうですね、ここはもうブルに1本入れて、1本目は入れたいですね。うん、おー、インナーでナイスです。やっぱこういうところ出てなんか強いですね。そうですね、はい、
しおりんパパですね。しおりんパパ、はい、熊本でお会いしましょうと8月。アンチコメントして運営が消しに来るんですね。なるほど。竹ダーツってなんですか。あ、マスダーツだからすみません。竹ダーツだと竹本さんとかになっちゃうじゃないですか。私はそっちかと思いました。沖縄でやりましょうよ、僕も行くんで。梅っつく人いないですかね。うん、さあ、これで1対同じキープキープですね。そうですね。いい2人ともね、全然うまい方だったので。いやー、これいい試合だったね。ここキープ。清水選手は さっき の, あの大城選手逆の立場になるので早めに消したいんですよ。20ですね、はい、確かに19トリプル入ったらクローズいってもいいぐらい。だら行くと思うんですよ、多分60行きますかね。いい試合ですね。松田プロ以外もここに来ることある、うん、あるかもしれません。そうですね。誰がいいですか、ね、逆になんかね、はい、来てほしい選手とかを、まあ、なんかこう、ね、言うのはただですからね。来てくれるかまたね別な話ですけど、分かんないですけどね。僕なんかね、いいと思うんですよ、うん、古舘一郎とかね。ちょっと高いですけど、すごい実況になると思うんですよ。あ、そうなっちゃうんですよね。これが一番よくないあれですかね。はい、もう危なくこう言ってはいけない行動をビッて言っちゃうとこでしたけど、怒られるんでやめましょう。はい、先週ね、皆さん聞いてると思うんだよね。おそらく。はい、いや、もう、はい、さすがでしたね。うん、素晴らしい。ここは、オープンはしたい。まあこれもちょっときついんですけど、高校なんで、そうですね、はい、まあ、気を楽に、はい、なので高校の時は思い切っていっちゃえばいいと思うんですよね。どうせもう負け取られるのはもうしゃあない。あら、パーフェクトの方が回数がだから言ったじゃないですか。嬉しいって言ってくれますね。拾いませんよ。もう拾いませんよ。はい、これまだ101点なんで、17、はい、明るー。あの3トリプルに入った時めちゃくちゃ焦るんですよ。プロの方だと、はい、そうなんです。あの、え、なんでっていう、あで17シングルでまた、え、なんでなんでって今多分なってるんで、切り替えていきましょう。はい、普通の一般だと当たり前じゃないですか。あのプロじゃない方っていうか、はい、私たちクラスだと。あの子ね、でもまあ入ると思って投げてたから、こうそう、なんでそっちにずれたんだろうっていう思いが出るってことですか。プロの場合だと、その投げてずれた時にどうしてずれたのかっていうのを解決しないと次またずれるんですよ、うん、なのでそれを考え、時間の中で相手が3本投げるまで考えなきゃいけないんですよ。やばいですねそれは。かなりファーディーな、テンパってる、テンパっちゃうんですよ、うんうんうん、これはさすがに4マークちょっときついっすね、うん、でも次は0-1、うん、ナイスキープですね。引退後も実況解説でやっていけますね。いやいや、何言うんですか。誰が古舘一郎っすか。テレンポス。サプロはダーツを何歳の時に始めたんですか。僕は30歳は超えてたと思うんですよ。結構じゃあ比較遅めではあるんですね。はい、なかったんですよ、スチールダーツぐらいしか。あ、でソフトダーツが出始めて、あのビリヤードをやってたんですけど、そこに入ってやる羽目に、やる羽目ってビリヤードやろうと思ったとかについてください。なんていうんですかね、まあ永田理事長もあとビリヤードも ね、経験もあるし、結構ダーツとビリヤードってなんか近いのか、あれですよね、なんかやっぱどっちもやられてたりとか、ビリヤード同じ置いてある環境がありますね。あ、まあそうですね、昔はだってそういう
2つとあのなんだっけビリヤードが同じ場所にあるっていうのがもうなんか、はい、なんかみんなの遊び場みたいな、はい、バーに置いてある感じですよね。そうですよね、はい、感じですもんね。僕お酒飲まないんですけどね。飲まない、すごいですね。飲めない、飲めないんですか、ね、弱いんですよ、ね、今度飲んでやってみますよ実況ちょっとそれはそれで怖いんですけどなんかずっと笑ってると思うね逆にもうゲラゲラとずっと笑ってます。ずっと笑ってなんかこうちょっといたずらとかし始めるんでちょっとそれは私が制御できるかわかんないんでちょっとあのご遠慮しとこうかなと思いますクリケ 5.8 2人とも今日ね調子がよろしいと思うんで。そうですね、やっぱり501は先行が圧倒的に有利で、うん、でハットトリックここ1本外してもやっぱりまだ有利なんですよ先行の方が、うん、やっぱり701とはただ外す気配がないですね。ないですね、そんなもんなんか出るぞって感じがすごく。あー2か2だとこれはどうです。249、はい、次ハットトリックで99、うん、ブルブルは使いづらくなるんですよね。うん、こうん、お、マインドアーツ来ましたね。うん、取りに9れちゃった。あ2と3、これはまあアンラッキーですね。でもこれもかえってあの高校だから思い切っていけるんですよ。うん、もうでトライだよっていう感じで。で次もう310点なんでハットトリック160って上がりやすい数字。これはなんて逆にラッキーなのかラッキーじゃないのかよくわからないですが、でもアンブル入ってますね。入ってますね。ナイス。ナイス。はい。99どっから行くんですかね。みんななんか波数が9だから19から行きたい気持ちはわかるんですが、17から行くと17トリプル入ると48点残り、シングルだと82点なんでブル3、16ダブルっていう選択肢もあるんですが、どっから行くんでしょうかね。17ですよね、やっぱし。キヨちゃん。これはもう、ブルー。まさかの3人。これは19でしょうね。60で。そうですね、60で。ただ、大城選手、これ、ワンチャン、しかもブルー2本使える。入れてきそうではありますか、ね、日本も来たらちょっと嫌ですね。しかもインブルっすね。しかもインブルっすね。うわこれはちょっとすごいすごすぎます。そう、もうこうやってブル入っちゃったら残り1本60トライなんで160アウトとは関係ないんですよね。うーん、そっか。うおあナイスアウト、素晴らしい怖っ、今日も絶好調、怖っ怖っ絶好調の面白プロですね。いや強かったっすね、今の310点をハットトリック160、うん、完璧ですね。